これはタクシーの車内に設置されたカメラ映像です。車を止め、運賃の精算に取り掛かる運転手。何？乗客の男が突然、後部座席から身を乗り出し、運転手の首元にハサミのような刃物を突きつけました。待て、男が運転手から紙幣を奪い取りました。タクシー強盗の瞬間です。こんなにしかないじゃない、全部出せよ、はい、激しく揉み合う2人。早く当てろ、運転手も刃物を持つ男の手を押さえて抵抗します。男は荷物を持つと後部座席のドアからではなく運転席から出ていきました。およそ1分半にわたって続いた恐怖のやり取り。男は小走りで広島駅方面へと逃げていきました。警察によりますと、昨日午後2時20分ごろ、東区双葉の里の路上でタクシー運転手の男性に乗客の男がハサミのような刃物を突きつけ現金を奪い取る強盗事件が発生しました。運転手に怪我はありませんでしたが、現金およそ1万2000円が奪われたということです。被害に遭ったタクシー会社によりますと、奪われた現金は運転手が用意した釣り銭や売り上げの一部だったということです。逃げた男は40代ぐらいの細身で髪は黒色でした。捜査関係者によりますと、現場近くのコンビニには衣服などが残されていたということで、警察は事件との関連を調べるとともに計画的犯行の可能性も視野に男の行方を追っています。